トベラはトベラかトベラ族の常緑低木。別名はトベラの木。枝葉は切ると悪臭を発するため、節分にイワシの頭などと共に、魔除けとして戸口に掲げられた。そのためトベラの木と呼ばれ、これが生ってトベラとなった。俗名のピットスポルムはピッタとスポーローズに由来し、熟した果実から粘液が付着した種子が露出するのが、 特徴的なことから付けられたものである。日本では、東北地方岩手県、日本海側の新潟県以南の本州、四国、九州、沖縄に分布し、韓国、台湾、中国南部までの海岸に分布する。主に海岸に自生するが、公園や道路沿いなどにも植えられる。海岸では、 海浜植物などの総本に続く海岸性森林の最前線に位置し、低くて密な群衆を形成するほか、海岸林の中では高木層を形成する場合もある。また、潮風や乾燥に強く、艶のある葉を密生することなどから干渉用あるいは街路樹として道路の分離帯などに栽培される、常緑紅葉樹の低木から小高木。幹は、 下の方から枝を広げて茂るため、見えなくなることも多い。樹皮は、肺褐色で小さな皮目が多く、太いものでも、裂け目や割れ目はない。若い枝は、緑色で単毛が生えている。葉は五生し、主に枝の先に葉が集まってつく。葉は、到来形、五星、趣味脈は、白っぽく。葉全体は、艶のある緑色で、周辺部がやや内に巻くように、 葉全体が沿っている。柿は4から6月。私有一種。方向のある白い五弁の花をつける。果実はこなすと散列し、赤い粘液が付着した種子を多数露出し、これが鳥のくちばしなどに粘着して運ばれると言われる。唐芽は休憩や楕円型で、枝先に集まった葉の中心につく。唐芽脇にある葉根は半円形で、遺かんタバコンが3個つく。 野生状態ではあまりトベラを植樹とする昆虫は大量発生しないが、都市に植樹されたトベラには、新芽に虫絵を作るトベラキジラミというキジラミ科の昆虫がしばしば大量発生して排泄物の管路にすす病菌が発生しているのを見ることが多い。ありがとうございます。